ですね、中山きんに君さんはボディービルダーであったりとか、うん、YouTuber、また、アルバイトとしてお笑い芸人をされています。ちょっとちょっとちょっとアルバイトってどういうことなんですか。いや、ちょっとそう聞いたものであ、すいません変な空気になっちゃいましたアーノルド・シュワルツネッガーさんってご存知ですか。その発音がね、やっぱ難しいんですよ、日本人にとっては。じゃあちょっとなんとなくでいいです。じゃあ、はいはい、アーノルド・シュワルツネッガー、ちょっとまだネイティブ、まあ惜しいかなっていう。でもすごくいいです。あ、ありがとうございます。僕が学んだ本場のやついきますね。4年半住んでたんでいきますよ。アーノルド・シュワル・ツェネーグルこれがもうネイティブですね。なるほど、はい。やっぱり僕自身、実はアメリカに3年間小さな頃住んでいた経験が。え、なるほど。え、住んでたの？だから発音良かったの？ちょっとその時の発音で。え、りょうせいくん、あの僕の発音が本当はやばかったとかいうのを絶対言ったらダメだぞ。実は僕元バスケ部で、きんに君先生も元バスケ部だった。あ、一緒だ、バスケ部、バスケ部、あ、じゃあ一緒だということで、はい、バスケの話とトレーニングの話、うん、ちょっとどっちかちょっと迷ってるんですよね。2つでどっちか1つに決めるの迷ってる。迷った時といえば、それでは皆さん行きましょう。筋肉ルーレットオープンです。拍手をください。さあどっちに止まるんだい。てててててあで止まりだしてるよ。てってってあ、バスケットボールの方なのか。まだわかりませんよ。どっちなんだい。てててててて、トゥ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 、あ、左ということはトレーニングに決定です。じゃあトレーニングということですので、皆さんと一緒にトレーニングをしていきたいと思っております。ここ、ね、肘を軽く曲げて手を横にしましょう。軽く肘を曲げて、はい、そして小指をちょっと上の方に向けます。親指じゃなくて小指の方で、大きくゆっくり後ろ回ししてください。はい、これをだんだん速くしていきます。はい、だんだん速くして、だんだん速くして、大きく大きく、はい、これね、あと10秒いきましょう。これ10秒動かすだけで肩回りかなり血液流れ良くなります。いきますよ、はい、10 9、もっと速く、もっと速く、7 6 5 4 3 2 1、 OK。言語が通じなくても絶対に笑いが取れるギャグを教えていただきたいです。ドキ。日本語の発音アクセントでパワーって言うと、結構ね、向こうの人ね、あ、面白いアクセントだなっていうことで笑ってくれることがあるんですよ。ちょっと斜めに構えてください。ハスになって、で右腕を出して、ここでパワーってなるんですよ。でこの後に 1,2 秒ぐらいちょっと間があります。この時真面目な顔。さあそれでは世界で絶対にウケるギャグいきたいと思います。いきますよ、せーの、パワー。ありがとうございます。拍手。